スイートベイビーの DI に感染している。バンダイナムコの新作アンノウン Q アウェイクニング、直訳で不明な Q 覚醒、 Q の意味ってプレイしたらわかるのでしょうか。タイトルからわかりますが、目覚めているタイトルです。ゲーム名を決めた人センスありますね。リリース当初は同時接続が3人、さすがに現在はそんなことはなく94人で、最大人数は169人です。まあ爆死していますね。レビュー数は9件しかなかったです。買ってる時点ですげーよ。低評価多いですね。このゲームですが、なんとグラボを買えば無料でついてきます。レビュー数を増やすには良い戦略ですね。海外レビューサイトザゲーマーでは最適化もされていない、バグも多いと言いながら、今作をステラブレードと同じ評価にしています。そんなわけないだろ。以前から何度も言っていますが、ゲームレビューサイトは本来の目的を果たしてません。よくレビューしたらお金、悪くレビューしてもお金。仕組みは単純ですね。バンダイナムコは DI を推進する流れに見えます。ただあまりにも告知をしていない今作、もしかすると不明級の目覚めが爆死すると流れが変わるかもしれません。それでは海外の反応を見ていきましょう。戦闘システムがちょっと変なんだよね。 FPS が85でロックされてて、手動で変更しなきゃいけなかったし、キャラクターの顔がなんか普通じゃないっていうか、スターウォーズアウトローズっぽい感じ。新しいゲーテイリュー買った時にこれが無料でついてきたんだけど、今のところゲーム自体がすごく淡白で退屈。スイートベイビー INC が関わってるっていうだけで十分かな。でも一応お言うよ、このゲームは SBI と共同開発された上に、元になってるコミックブックでも SBI の創業者がライターとしてクレジットされてる。つまり彼らがこのゲームに関与してることは間違いないんだけど、バンダイはその事実をフォーラムやライブストリームで隠そうとしてるみたい。こういうやり方は本当にひどいし、罰せられるべきだよ。ゲームプレイ自体はまあまあかな。お金出して買うかって言われると微妙だけど、でもさ、本当にキャラクターのモデルが変なんだよ。目が妙におかしいし、顔全体が難解和感ある。それにゲームを 85fps でロックするってどうなの？まるで出来の悪いアサシンクリードみたいで物足りない感じがして残念。マジで勘弁してくれ。現代のプレイヤー層って今ここにいるのかな？コンコードウェイで加工中ってか。開発チームがゲームをプレイしてないってどういうこと？前の投稿で知らない9人がプレイしてるって言ったけど、実際は6人少なかったね。でも俺的にはそれでも勝ちだと思ってる。一番面白いのはリアルで綺麗な女性キャラをわざとブサイクにしてるところだね。そういう戦略が大好き。何百万ドルもかけて作った壮大な世界にたった3人しかいないってどういうこと？誰かプレイヤーベースの3分の1を占めるあいつをいじってやらなきゃな。結局みんな他の奴らなんかいなくていい。俺たち3、4人で楽しめればいいって言ってたけど、こうなるとはね。自分のためにゲームを作ってくれたら遊ぶよ。他の誰かのために俺の価値観と全然違うゲームを作られても遊ばないよ。ほらこういうことだよね。今プレイヤー数141人だってさ、本当にランキングトップだね。笑い。しかもその 10% がレビュアーって可能性もあるよ。どうやってこんなことが起きるんだろう。この数字すごすぎる。2024年歴史に残るね。え、これってどうしてこうなったの？西洋文化に詳しい手偽った詐欺師が来て、日本企業に嘘ついてこんなゴミみたいな結果になったってこと？訴えられるべきだよね。開発チームすらゲームやってないってどういうこと？心配しないで、あと3時間で145人に増えたよ。笑い。ほんと笑える。俺この世代のライターやゲーム開発者にはもううんざり。ゲームを再び偉大にしてくれよ。この投稿はあの金尺の祝福を受けました。面白いのは AMD が新しいプロセッサ買ったらこれを無料で配ってるってところ。でもそれでもみんなプレイしないんだよね。多分レギュラーやコンテンツクリエイターが指さして笑うために一時的に盛り上がるだろうけど、そのうち消えていくんだろうね。バンダイの兄弟たち、こんな結果は辛いだろうな。結局現代のプレイヤー層って3人だけなの。まあそれっぽいね。また声が大きい少数派が結局ただの少数派だってことを証明してるね。彼ら向けにゲームを作り続けてどうするんだろう。 SBI がまた新しいゲームを潰そうとしてるよ。予約数がコンコードより少ないなんて、アーニャ・シャロトラもゲーム内モデルの扱いで訴えていいレベルだよね。そういえばスイートベイビーインクの創業者であるキムがアンノウン・キュー・アウェイクニングのストーリーアーキテクトなんだよね。今
ゴールデンタイムで90人。DEI 推進派は撃沈って感じ。え、誰もマッチョなインディアンのガールボスでプレイしたくないって、それに気づけなかったのか。開発者ですらプレイしてないってさ。このクソゲームを擁護するつもりはないけど、このプレイヤー数のスクショってリリース直後に撮ったものじゃない。それはちょっと不公平だよ。 EU では夜だし、他の地域では学校や仕事があるし、もっと人数は増えるはず。リリース1時間後のプレイヤー数はすごいね。驚くほど少ない。バンダイ、ドラゴンボールの新作で絶好調だったのに、同じ月にこれでこけるとは、笑うしかない。冗談はさておき、彼らは意図的にマーケティングしないの？コンコードとか、このゲームとか、大きくこけた作品はどれも存在を知ったのがミーム化した後だったよ。ドラゴンボールの新作はアニメも YouTube も普段見ないのに知ってたのに。マジでジャーナリストですらプレイしてないのかよ。あの3人、もしかして開発者がテストプレイしてるだけかもね。このゲーム、聞いたことも見たこともないんだけど、でも Steam で、毎日新しい大人向けゲームはよく見るよ。PC ゲーム始めて1年も経ってないけど、プレイステーションよりいろんな種類のゲームがあるって感じ。誰も、SBI のゴミゲーなんか買いたくないんだよ。これから挽回するには、エルデンリングにみたいなのを戦略的に投入しないと無理だろうな。マジで事前ロードはできたの？最初のプレイヤーが現れてから20分も経ってるのに、ピークで40人ってどういうこと？みんなダウンロードで詰まってるの？ここまでひどいなんてありえる？いや、Steam のチャートではリリース時に141人だったって書いてあったよ。そっからずっとその辺りをうろうろしてるみたい。誰かこの3人を見つけてインタビューしてくれないかな。この人たち、ゲームデザインで一体何してるの？多分ポンすら作れないよ。きっと現代のプレイヤー層に合わせてバーを太くしたりするんだろうな。数時間後。まだアンの運休のモダンオーディエンス6人が足りないね。 SteamDB 見たけど相変わらず良くない状況だ。 IGN のスコアの方がゲームのプレイヤー数より高いってどういうこと？あの魔女ベアラー、また勝ってるな。バンダイナムコが大好きで、特にテイルズシリーズは最高なんだよね。これがテイルズのリマスター企画に影響しないことを願ってるよ。受賞歴あり、まさにオリンピック級の優秀さだね。いつになったら学ぶんだろう。戦闘の動きや草むらの中を進む感じがスターウォーズに似てる気がする。もしこれらのゲームが全くひどくなかったとしても、マーケティングが基本的に最悪。昨日までこのゲームの存在を知らなかったよ。これだけネットに時間を費やしている自分ですらね。大手パブリッシャーでこんなに大きな予算をかけてるゲームで、これは本当にお粗末だよ。そんなにたくさんいるの？なんで SBI の DI とかそんなこと持ち出すの？単にゲームがクソなだけかもよ。アンノウン級ってのは9人のランダムなプレイヤーがいるからそう名付けられたのか。思ってたよりずっとひどいな。最低でも500人はいるかと思ってたのに。もっと桜を用意しろよ。 SBI はいつも通りだとしても、バンダイナムコがこれを OK とした理由が気になるね。全力で告知してないところを見ると、バンナムとしてはお金をかける気はなさそう。そもそもみんなこのゲーム知ってたか？コンコードと同じで爆死するって聞いて知って、調べてみると SBI の DEI に感染したゲームだった。さすがに売る側もヒットするとは思っていないだろう。でも作って売ってるということは売れると思ってんのか？企業として何か利益があっても、ユーザーやゲーマーが購入して利益を出している企業 UBI と同じく、ゲームメーカーを見て不買にならないようにバンナムも考えてほしいね。 DEI に染まっているならテイルズの続編は期待できないかな。来年でファンタジアから30年なんだけどね。今回の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございました。高評価やコメントもよかったらよろしくお願いいたします。